木の葉の追ってか。仲間はあの二人だけか。まだ仲間はいるんだろう。だからこの場所を知らせようとして。奴ら二人は川下に逃れた。川を中心に手分けして探す。お宝を取り返すぞ。こいつはどうしやすか。人質に使えるかもしれん。一緒に連れて行く。安心しろ。もうじき仲間に会わせてやる。お宝を返してもらって。忍びとて手がつながったままじゃどうすることもできまい。サスケ君。なに、スグロのやつが戻ってこねえだと。もしや。そのもしやだよ。だってばよ。サスケ君、誰と。お手柄。